どうもシュです。今日もオリアカの動画を撮っていきます。今日は才能の話ですね。ちょっと前に、このキャラがおすすめですよっていう、今表示してる6体のキャラのね、をおすすめさせてもらった動画を出したんだけど、ちょっと才能について話を一切触れてなかったので、ちょっとそこを補足して説明するのと、あとはね、こういう考え方で才能を作っていったらいいですよみたいなところを簡単に紹介できたらなというふうに思っております。まず前提で言っとくと、才能の付け方はかなり幅があるし、俺が言うのが正解とかではなくて、一種の回答だと思って、参考程度に聞いてください。はい。でまず芝居からなんだけど、こいつはね、もうこれに関してはね、話がもう確定でいいんじゃないかなと思うんだけど、こいつは冷静一択です。なんでかっていうと、芝居って、使ってる人はわかると思うんだけど、一番強いです、このゲームの中で。で冷静って、他のね、防御力を上げるとかもあるんだけど、芝居の特性は固定ダメージで相手を攻撃するってことと、最終的に1対1とか自分対多数みたいな状況になるのが多くあるので、一人でも効果を発揮できるみたいなキャラじゃないと、効果じゃないと意味ないです。で冷静だったら、その自分が HP を割った時にバフがかかって火ダメ軽減が入るので、長期戦になったとしても活躍できますよっていうところがあるので、芝居は冷静一択です。はい。で孫作については、ちょっとどっちでもいいような気がするんだけど、弱点強襲か、もしくは俺強撃でいいんじゃないかなと思ってます。孫作って結構どの編成にも突っ込めちゃったりはするんだけど、5パで使ってると5パって結構ね、デバフを巻くことが多くて、焼灼とかもそうだけど、それと合わせると、このね、弱点強襲は相手のデバフがあればあるだけ、ダメージを上げられるというところで、あとはね、強撃ね、こいつ結構ね、攻撃スカるんだけど、孫作って当てた時に爆破させたいっていうことを考えて、爆破した時に倒した相手から、広がっていくね、攻撃もできるので、強撃もね、結構いいんじゃないかなと思います。で周囲に関して言うと、こいつはね、俺新刊でもいいんじゃないかなと思ってます。新刊って、これね、読み方間違ってるごめんなさい、相手の気力を落としますよっていうことで、全体攻撃だし、こいつ攻撃範囲広いし、周囲って新刊で相手をね、買っていくっていうのも、一つありだし、もしくはね、守護とかでね、固めてもいいんじゃないかなと思います。何しても通常でゴリゴリ削るみたいなタイプのキャラではないからね、守りに徹するのもありかなと思います。はい。で太刀筋なんだけど、こいつはね、俺は弱点強襲でいいかなと思ってます。太刀筋だけでの編成を組む時って、基本デバフをセットにして巻いて、で弱点強襲でベースの火力を上げて相手を一撃で落とすみたいなパターンが多いので、どっちにしてもね、弱点強襲でベースの攻撃力を上げるか、強撃で会心で一瞬で持っていくみたいな感じなんだけど、会心狙うのはいいんだけど、会心率とかを考えるのと、あとはね、玄武自体がもともと振れ幅がすごいあるキャラクターなので、こいつは極限見ると分かるけど、気力攻撃時 60% から 140% ランダムでアタックみたいな感じだから、ちょっとね、どうかなというふうに思ってます。攻撃はね、俺は弱点強襲でいいと思ってます。で孔明に関して言うと、俺は新刊かなでいいかなと思ってますね。孔明の特性的に言うと、相手の気力を落としますよみたいなところを結構ね、生かすことがいいのかなと思ってるんで、で自分の気力を高めても、これね、もう結構早い段階で打てちゃうから、で試合ターン数ね、4ターンも5ターンも行くことってあんまりないから、対人戦を考えるんだったら新刊でいいんかなと思ってます。はい。で長領ね、長領に関して言うと、守護ですね、こいつは。基本ね、後列に置いてる人が多いと思うし、これ冷静だね、ごめん。で、守護で、
ベースね、初期から防御力を 30% 高めた状態でいけば、一撃でね、スキルの隠蔽で自分無敵に入りますよっていうターン稼ぎの状態に入らなくて済むので、ベースは守護でいいんじゃないかなというふうに思ってますと。はい、というわけで、今のが、6体分ね、さらっと紹介させてもらいました。で、才能の基本的な考え方なんだけど、ベースはね、守護でいいと思います。ベース守護にして、あとはコンセプトによってね、デバフ編成だったらアタッカーに弱点強襲を持っていく、バフモリモリやるところだったら勇敢をアタッカーに持っていく、で、あとは、さっきの周囲とか孔明とか相手の気力を落とすとか、もしくは自分の気力を上げたい場合だったら闘志をね積むのもいいんじゃないかなと思います。で、強撃に関して言うと、才能の UR にするときに UR、才能2番かなで会心率 30% とかつけられたりするし、まあ、他のところで会心率を増すようなことができるんだったら強撃を入れて、もう安定するのかなというふうには思います。で、治癒に関してはね、今はいらないかなとは思ってます。今後ね、チャプター2で5パが出てくるので、まあそれ次第で環境が一気に変わるから、そのタイミングで才能を入れるみたいなところがね出てくるのかなという風な気はしてます。今使ってる人ね多分あんまりいないと思います。まあそもそもゲットしにくいしね。はい、というわけで、まあ今回ね紹介させてもらった6体の才能どれがいいですよっていうのと、まあこういう考え方で才能をつけましょうねみたいなところを紹介させてもらいました。はい、このチャンネルではね、今後もオリアカン動画撮っていくので、ぜひオリアカやってる人はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。というわけで今日の動画は終わりたいと思います。ありがとうございました。